早っ早っ通っていたからね、こう。凶悪なやつが。あの時はまだ初めてやったから、そんな即座に言われへんかった。絶対言えるタイプです。味噌汁笑顔。食べれんようにいやいや、全然、あの、他の話なんかでも、昨日具減らしてないですか？全然減らしてないですね。全く、なんやったらちょっと、あれ早くないですか？できてないじゃないですか。チャンスはなんかできてないやん。ちょっと言えただけでもなんか空気がプクプクしてるからそれだけで思うんですよ。早すぎるでしょそれ。 笑うのよかったまあ罰ゲームないからね、うん、でも、ま、負けっていう早1ラウンド。おもんないんすけどね、その。そうなんですよ、別に。おもんないのに。何にも面白ないこんな。おもんないのにおもろいってめっちゃ言います。見た瞬間もう顔が。グーの量のバランスがおもろいっすね。何に楽しみですか。もうそんなんあの辺から楽しみって思ってるっていうのがもう。そうやね。よいしょと。ほんまや、欲しいですか？食べたい。食べたいです。なんで、ほんまどっちでもいいです。いや、ほんまにどっちでもいいです。いっぱい食べたら、体にいい変化。ありがとうございます。いやいや、もう。なんかこう、笑ってますね。これはおもろないです。これ何もおもろない。これもおもろないですか？おもろ。なんか、全然おもろない。なんか、どこのメーカーかもわからへん、この個包装おもろいっすね。神々しいじゃないですか、ちょっともうちょっとです、そうですか。いや、味違うんじゃないこれいろいろ入ってるんですよ、あのなんとかいうのが。なんなんですか、おからクッキーが神々しいって。うん、ラーメンあるんすか。ラーメンはあるんです。 あの、おやつだけはする、うん、おやつとパンか。いや、いって相当難しい。ほんと、点画面いくか。でもあの先っちょぐらいまで行きたいですから。冷静になってきました。さっきまでも無双状態やった。結構減ってん、まあ私別に何時に帰ってもいいし、でも。でもあの言い方はもう分かりますもん、藤田さんの。いやでもワクワクしてはる時の藤田さんじゃないですか。うん、もう止まらないですよ。そうそう。だけどテンションは大体一緒でしょ。知らん人が見たらね。宇宙に秘めてるもんが全然ちゃいます、ね。全然ちゃいますもんね。うん、そういう話を出すタイミングとかね、うん、そう突然言うからね。いや、そうですよ。人が会話してようが、ああ、だって味噌汁一口ちょうだいより剣神で行きましょうですだって忘れてたでしょこのことあ、またできる生きのいい野菜たちが出来上がってるわ。めっちゃうまそうですね。でそれそうでしょ三田さん。なんかね、どんどん羨ましなってきた、それ。そうでしょ。これほんまでも絶対体にいいっす。ほら、このちょっと青いとこね、うんうん、昨日よりなんか青の割合が多いでしょ。いいな、こんいいな。見てください、僕の色味。何ですかそれ。いいっすね。いいでしょ食べ応えがある。厚揚げとかええ仕事してるでしょ。おいしい、おいしい。そうでしょ。おいしいじゃないですか。あんなほら笑われる筋合いないわけですよ。そうそうそう。僕じゃない。さっきの顔。いやでもいじり出したのは純子さんですよ。え、マジで？そうそうそう。最初にいじり出したのはそうですよ。そうですよ。はい。そうやそうや。この話するたびにゲラゲラゲラ。この話せんでも笑ってた。面白かったじゃん。私でもりょうくんのあの器に入ってるあれやったから余計。400FD のあれ。寿司屋でも思い出してもらってません。味噌汁ってワードがもう全部つながる。味噌汁笑顔をもうあれやね、超えたね。これがあのなんか全部の栄養が取れる完全食みたいな言い方をせえへんかったら。おい、あの偉いこと言われましたわ。ここになんかちょっとね、これとチアシードとかクスクスとか入れたら米が何がいいですかね。これとおにぎりがあったらもう完璧やと思う。うん、クスクス買ってみてほしいですね。クスクスってどんなんですか。なんか粒のあ、クスクスはあれかピアノ入れてはんだよね。
甘さランスとかなんかね、もう10種類ぐらい入ってるんですよ、いろんなやつが あのそれぞれね、覚えてへんだけでほんま昨日が、なんていうか最高のピークだと思ってたわ、連日こんななるとはすごい人ですね。みんな嬉しそうですね、ハッピーね、全員がハッピーな空間なかなかないでしょ、後でこれ消してもらってもいいですか。いいですよ、今来ます、今来させてもらってもいいですか。いつでもいいですよ、これハマりますよ。あったかいですか。あったかいし軽いし、なんか着心地がいいんですよ、サラサラで。僕めっちゃ今マイクロパフ気に入ってるんですけど、あそれも似たような感じじゃないですか。でもあれ持ってたらマイクロパフもう一個買い足すぐらいで気に入ってるんです。軽っ。軽いでしょ。軽いです。それどうなってんのかな思って、綿、はい、仕切りがないでしょ。仕切りないですよね、見た感じ。どうなってんのかな。匂ってますよ。これいいっすよ。これはなんていうメーカー。エンライテッドイクイプメント。何でもしてますね。フルで言ってますよ。これ S です。うん、大きいですわ。大きめですね、海外サイズ、はい、でもちょうどいいです。パタゴニアの S が地味にちっちゃいんですよ。でも M やとちょっと大きい。コーヒーもある、最高やな。いただきます。どうぞ。サイズ分からへんかったから M 買わんかったんです。でかいですね。ヨーくんででも S ってかなり大きいね。うん、あったか、大きいですよ。あったかいじゃん、小さいな。 S やな。ありがとうございます。もう剣ヶ峰は行かない。ちょっとね、途中まで行ってみたいなと。途中まで行きましょう。行けるとこ1時半になったら戻るみたいな感じ、うん、僕もちょっと千尋さんがくれはったコーヒー、千尋さんがくれはったコーヒー1個もらってもいいですか。めっちゃガス。置いてきたんで車に。忘れたん。ちょっと嫌やな。あ、これもらったやつ。え、いいんですかこれ。そりゃそうでしょ、ね、千尋さんのね。しかもあれじゃん、サルタヒココーヒーじゃないですか。最高級ですよ。美味しいね。僕これ言いましたっけ。サルタヒココーヒー監修って言うけど、サルタヒコが何か分かってへんみたいに言いましたっけ。サルタヒコって私も分かってへんで。まだ言ってへんか。あと最後にで言おうと思ってたんです。いや僕全然サルタヒココーヒーって何のことか知らないでしょ、はい、サルタヒココーヒー監修って言うけど誰に監修されたか分かんなくない。サルタヒコさんじゃないの。誰なんですかサルタヒコさん。だ東京のお店やんね。サルタヒココーヒーって東京にコーヒーショップがあんのはあんねん。あ、そうなんですか。そうなんですか。有名な。へえ。そのサルタヒコの由来は知らんけど、これは結構。あ、そういう人がいるんですね。へえ。神話上の人物です。神話の神話なんですか。あの、そう、サルタヒコは。あ、そうなんですね。あ、遅くなりました。あの、下りは、あの、行政谷の方。めっちゃ焼けそう。これ、やばいですよ。今もう手遅れなぐらい焼けてるんじゃないですか。ちゃんとガスできた。逆に諦めつくわ。僕は別にどっちでもいいから。お前にズル向けになります。何も塗ってへんの。え、ケンジさん何も塗ってない。塗ってないんですよ、持ってきてないもん。さすが、いや全然あげますよ。でも別に塗らんでやろ派でしょ。なんかそういう感じでしょ、まあね、でもこんなから冬山の日焼けしたことないから、はいはい、お迎えしがるからみゆきの今こやしとこおらんね。唇がね怖いんですよね。すいません、純子さんコーヒーいただきます。それいいっすよね、そのシリーズ。はい、なんか可愛いとこ。今も飲んでたよね。僕もこれ。あ、マジ？ちょいちょい買います。へえ、どこで買います？アマゾンで？いろいろっすね。普通にキャンプ用品店とかで買ったり。売ってるんすか？結構売ってます。あとはそこイノブンとかに売ってます。イノブン売ってるな。ね。へえ。美味しいね。僕も。うまいですか？いちご味ですわ僕の。奥さんが喜びます。これ見て。美味しい。ちゃんと言ってくださいね、千尋さんに。千尋、はい、さんと凛ちゃんには好かれとかんとね、はい。僕全然その気使えへんから。そうですよ。いつもお世話になったら、そう言って渡しといてやつ。小学校の時の親そんなんやったじゃないですか。友達ん家行くって言ったら、なんか持って行きやんたとか。でも偉いわ、千尋さん偉いな。豆なんですよね。そうか。だってあのスタンプ作れるんですよ。すごいですよね。あ、そうですね。あ、第4弾できたんでまた。あ、できた。あ、そうですか。あの、でも
全然押し売りじゃないですよ。またスタンプ送ります。僕も自分全開のスタンプ作ろうかな。味噌汁笑顔スタンプは絶対いいと思いますよ。でも全部僕っすよ。イラストとかじゃなくて本人の写真とかです。イラストだったら大変でしょ。イラストは大変ですね。誰かにお願いします。でもいい写真いっぱいあるじゃないですか。さっきの、ね、さっきの顔とかね。全然送っとこう。さっきのだって夏でまた残土上がってきたんですよね、うん、夏絶対暑いですよね、こう、うん、やばそうやな。暑いのは全然平気なんですよね。てかな、暑い方が好きなんですよね。僕もどっちかって言ったら暑いです。でも網網一枚とかじゃないと登れへん。網網一枚ってなかなか折れへんでしょ。僕でも大体ほんま暑かったら網網一枚登ってます。やはりよな、最近網網で上がってる。ほんまですか。やはりやはる。僕見たことないわ。男の人は網網の人やはるよ。あのソロじゃなかったらやりますね。ソロはやったらちょっとなんかもうちょっとね恥ずかしすぎる。だって乳首とか丸出しなんでしょ。丸出しかはどうか、まあ網目の配置の、いや ほぼ出るでしょ。まあほぼ出ますね。無理っくりピッて出てくるじゃん。僕でも乳首ちっちゃいからそのちょうどその網目から一個分ジャストで出る感じにはならないです。乳首ちっちゃいんですか。なるほどな、そういうことで出るっていうの出方がちょっと嫌な感じに出る。ちょうど網目からポツって出たらちょっとはずいじゃん。それはそれやったらやらない。え、乳首ちっちゃいって誰に言われたんですか。いや明らかにちっちゃい。自分でちっちゃいと思うんですか、はい、それはもう何回か一緒にお風呂入ってるけど乳首ちっちゃいで思ったことないっすね。そんな乳首見ました。思い出せます。でも僕ケンジさんの乳首思い出せない。そうでしょ。13時10分、ちょっと散策します。おお。あ、りょうなさんや。ありがとうございます。ありがとうございます。